さんを見ている人がいます。鳥越俊太郎さんです。皆さんこんばんは。今日お集まりになっているのは、10代20代の若い勢力の皆さんが中心だと思いますが、私は55年前の1960年、安倍晋三総理大臣の祖父、おじいちゃんですね、岸信介が総理大臣をやっているときに、日米安保条約の改定が国会で審議されまして、先ほど小池さんが説明されたように、衆議院は通り、参議院は自然成立します。私はその日、自然成立の日、京都行きのコンコースに座り込んでいて、大変悔しい思いをした思いがあります。それから55年経って、今またその孫の安倍晋三の手によって、皆さん方は寄付されている戦争法案が国会を、今日、衆議院を通過しました。あとは参議院が残ります。私はこれまで何度も申し上げてきましたけれども、集団的自衛権というのは、自衛隊員のリスクが、若い人がいるから、こっちにじゃ集団的自衛権が実施されると、自衛隊員、海外に米軍の後方支援に行く自衛隊のリスクは増すとか、増さないとかいうことが国会で議論になっています。この議論自体も、中谷さんと安倍さんの間で、リスクは増すと言ったり、いや、増さないと言ったり、いろいろ食い違ってますけれども、そういう問題じゃないんですよ。自衛隊はもちろん、戦争にちょっとでも加われば、リスクは上がります。それは殺したり、殺されたりする危険性は高くなります。私が一番心配しているのはそんなことじゃない。ついこの間の後藤健二さんが殺害されたことを思い出してください。あれはどういう構図だったのか。あれはですね、今、世界の基本的な対立構図、どうなっているかということを皆さん、若い人たちだから頭回るでしょ、我々と違って。考えてください。一方でアメリカという軍事大国がいます。そして、この20世紀から21世紀にかけて、いろんな戦争が行われましたけど、ほとんどの戦争はアメリカが仕掛けたものです。ベトナム戦争をしかり、そして、最近で言えばアフガニスタンのイラクの戦争、みんなアメリカが仕掛けてる。アメリカが仕掛けられたのは唯一日本のパールハーバーでやられただけです。今世紀、ほとんどはアメリカが仕掛けた戦争です。そしてそのアメリカの対立している、アメリカと戦っているのは誰ですか。それは2001年のニューヨークの貿易センタービルに飛行機が突っ込んだセプテンバー11を思い出してください。あれは世界中にいる、特に中近東にいるイスラム教過激派、いわゆる我々が、メディアが、皆さん方がテロリストと呼んでいる人たち、確かにやってる行為はテロです。自爆テロです。しかし彼らの論理から言えば、彼らは自分たちの持てる武器でアメリカと戦っている。これが今世界の対立構図の一番重要なところなんですよ。そこを理解してください。イスラムというイスラム国というのがあります。これもイスラム教、いわゆる過激派原理主義の人々です。こういう人たちがアメリカ、そしてイギリス、その他、アメリカに従うような国と戦っています。今、アメリカは、地上空ばくだけをしているんです。で、私が一番言いたいのは、日本が集団的自衛権を行使して、そして
アメリカの軍と共同作戦、後方支援ということになるでしょうけれども、兵站部を担って弾薬を供給したり、食料や油を供給したりというようなことがあれば、当然、米軍と日本の自衛隊は一体とみなされます、彼らから見れば。そうすると、今まではイスラム教原理主義過激派の連中、いわゆるテロリストの連中からすれば、日本はちょっとアメリカよりはちょっと離れている国だった。それが集団的自衛権が行使されるとですね、一体と見られてしまう。どうなるか、それはこの間の後藤健一さんの例を思い出してください。つまり、日本はイスラム教原理主義過激派の敵というふうに見なされる。そうすると、いいですか、歴史から僕らは学ばなきゃいけない。2003年にイラク戦争がありました。アメリカが大量破壊兵器あるというね、無理難題をつけて、そしてイラクに攻め入りました。これは本当に正義の戦争、正義の戦争ではありません。そしてこのイラク戦争が行われた後、何が起きたか。2004年3月、スペインのマドリッドで列車爆破テロが起きました。列車が爆破されました。もちろんこれは犯行声明で分かっているのはアルカイダの連中です。これはいわゆる、アメリカや日本やその他の先進国と国のメディアがテロリストと呼んでいる人たちです。しかしイスラム教、僕は正確に言えばやってることはテロだ、テロ行為だけれども、彼らの本当の正体はイスラム教原理主義過激派の人、彼らの論理が僕は認めませんよ、認めませんけども、彼らは彼らの論理で動いてる。彼らはマドリッドで列車を爆破した191人亡くなってます。そして2005年、翌年、今度はロンドンで列車、そしてバス、同時に多発テロが起きました。もちろん50何人死んでます。そういうことを考えてください、ね、イスラム教過激派の連中からすれば、自分たちに立ち向かってくる敵はやはり彼らの武器を使って攻撃してくるんです。彼らの武器は自爆テロです、爆破テロです。爆弾で何かを爆破する、列車を爆破する。もし日本の自衛隊が中東のどこかでアメリカと共同作戦をやって彼らに日本は我々の敵だと思った瞬間から、日本はいつマドリッドやロンドンで起きたような爆破事件が起きないとも限らない。これが現実なんですよ。皆さんいいですか、安穏として安泰として暮らしていけますか。そういうことを国会で一回も議論してない。僕は参考人招致としてそのことは述べましたけど、ほとんど議員の皆さんは耳に貸さない、ね、そして日本が狙われた時標的になるのはどこか分かりますよ。皆さん、この間焼身自殺があった、大騒ぎになりました。新幹線爆破です。これはね、皆さんなんか絵空事のように思っているかもしれないけど、僕はね、テヘランというイスラム教の国に特派員として行ってました。それから2004年にはイラク戦争の現場を取材しました、一番危ないところまで行って自分で取材してきました。その結果やはり民心って感じるのは、やはりアメリカに対してイスラム教原理主義というのがね、世界中に原としてある。彼らは彼らなりの論理で戦っている、そういう現実です。それはいいか悪いかは別ですよ。僕はテロということを肯定する気は全くありません。それは卑怯なやり方です。だけど現実としてこれがあることは認めざるを得ません。そういうことに今国会で行われているね、安全保障法制というのは、そういうね結果を将来する。でこれはですね、私は今75歳です。もうそんなに生きててもですね、そんなに何十年も生きてるわけではない。将来があるのはここにいる皆さん方だよ、ね、あと10年20、30年40年は生きてるだろう。皆さんその中でこういうね恐れが
現実のものになるかもしれない。それが僕は一番怖いと思う。だからこれはね、我々の問題でもあるけどもね、より最もあなた方若い人たちの問題なんです。政治、若者は政治に関心がない、ね、20代の若者の投票率が 20% ぐらいしかない言われて、若い人たちはね、大人からなんとなく若者はもうね、この豊かさの中で酔いしれて、政治にも関心がないというふうに、ある意味では蔑まれてる。詳しくないですか？詳しいですよ。そんなことはないんだよ。僕らも学生時代、まだ二十歳の頃、毎日のようにデモに行きました。僕は京都ですけど、京都の街をデモで毎日行きました。授業には一切出ません。授業でありません。今こそね、自分たちの将来がかかっているときは、それは全力を絞ってね、やっぱりやるべきなんです。そして僕らがここで集まって声を上げたところで何も変わらないだろうと皆さん思うかもしれない。そうじゃないんですよ、ね、岸内閣は安保条約の改定は申しました。しかしその1ヶ月後辞任しました。岸内閣は倒れたんです。僕らはデモの時今日のような彼が言ったようなね、ことじゃなくて、岸内閣を倒せ、岸内閣を倒せと叫んで街を練り歩いたものです。どのように警察官の皆さんは多くはなかったです。多いよね。僕これたどり着くまで40分かかったからね、みんな規制されても回る。そうやって、こうやってね声を上げてることはやっぱりね、じわじわと日本の政治にはですね効いてくる。それはなぜかといえば、政治は最終的には国民のものだと。国民が支えてる、ね、選挙になったら皆さん投票に行くでしょ。でそれは皆さん方の口からいろんなところに伝わって、お父さんやお母さん、おじいさんおばあさんにもあなた方はぜひ今の現実を伝えてください。でもちろん皆さん方の若い友人にも伝えてください。そうすることによってじわじわとですね、世の中の空気が変わっていき、そして最後はですね、今安倍政権は無敵のように思えてますが、知ってますか？メディアの世論調査でじりじりと内閣支持率が下がっていて、支持率は逆転していて、支持率が不安になっている。それが現実です。そして今安保法制に反対している人は、世論調査、これはね、日本テレビ、読売系の日本テレビの調査でもですね、60% が57% が、そして、説明が十分でないという人が8割はいるんですよ。8割よ。国民の8割からダメだよ、それはまだわからないよって言われているのはなんで強行採決？全く民主主義というものを理解してないとしか思えない。ぜひ皆さん共に私たち年配の老人も含めて、スクラムを組んでですね、この内閣が消えてなくなるまで共に戦いましょう。ありがとうございました。飛び込み慎太郎さんでした。もう一回大きな拍手をよろしくお願いします。